マジェスティ、触れば触るほどさ、いろんな部分が。ということでですね、ブレーキ、フロントのブレーキの利きがね、ちょっとうんぬんという話だったんで、ちょっと、はい、これ安いやつね、中華製のね、ディスク。でもディスクもガタガタなんで、はい、ガタガタでも減っちゃってるんですよ。ね、で、パッドも、まあ、まだ残ってるんですけど、これでパッドだけね、そのガタガタに合わなっちゃったパッドをさらに使うと、ありますから、はい、まだね、うん。結構残ってるんだよね、はい、残ってるんですけど、うん、やっぱりね、はい、で、固着してましたね、はい、で出ないの全然握ってもこっちが大きい方で、まあこれね錆びちゃって錆び錆びなんですよ。でね、うわこれはさすがにもうね、これをまた戻してねっていうんじゃあれですから、新しいやつ注文しました。でヤマハさんの場合は残念ながらね、これだけで出ないので、セットになっちゃうね、シール。だから、先にシールだけ用意してるとダメなんですよ。そうすると、シールがダブっちゃう。うまい商法だね。だ完全にバラして、ちゃんとそういうのやってから買ってくださいよってことなのかもしれない。で、見たらね、ほら、すんごい堆積してるでしょ、ヘドロが。こんな風に。ひどいですよね、これね。うん、そう。じゃあ、ブレーキ、そう、効かないのかって、いや、効き悪くなってやってましたけど、うん、こっち片側しか聞いてね、押してないんだから、それは厳しいですよね。そう、かなりこう片側押さえてパッドでね押さえてやったらやっと出てくる感じ。それでもやっとですもん。そうだからね、うん、こういうのは定期的にね、うん、メンテナンスしないと、まあ、こういうことになると、まあいい見本ですよね。はい、ね、乗りっぱなしっていうのはよろしくない、うん、ですね。はい、で、これディスクブレーキなので、どうしてもねブレーキ液入ってますから、ブレーキ液は何に乗らなかったとしてもどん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 劣化していってね、水分を吸収して、劣化していく、そんなようなね性質があります。はい、吸湿性が高いのでキャップは強く締めてくださいと書いてあるんですね、管理ね。はい、なんでそんなところでですね、うん、乗らなくてもダメなんですよね。そう、通常タイヤとか、まあ、みんなそっかみんな乗らないから大丈夫っていうわけでもない。ブレーキパッドは大丈夫ですかね。ブレーキパッド減らないからね、乗らなかったらね、うん、ブレーキパッドはとりあえず大丈夫かもしれない、はい、でも他の液物とかダメになっちゃいますからね。なんで乗るのが一番いいってことですね。乗らないんだったらまあ手放すって言ってもね、一つの選択でも、もちろん乗ってても全然触らなければ大変なことになりますからね。でもね、サビがちょっとなんか嫌です ね、 ね、大丈夫かな。そう、何でもかんでも新品にっていうのがね、まあ何でもかんでもあれですけど、うん、ね、そっか、これも錆びてんのか。パッド、ね、キャリパーのピンっていうのはキャリパーのボルト止めてるボルト、これも錆びてるんですよ。錆び錆びなんだよね。変えた方がいいんだけど、ね、そうするとこれとこれとこれと、あとこれか、これは変えなくていいな。そうですね、そうするとそういうの注文していくと、また結構時間は、まあ時間はもうしょうがないんだけど、お金がかかるね。ございます。はい、うん、まあこれがどういう状況、最初にね購入した時はどういう状況だったのかっていうのはね、私は知りませんが、はい、まあ買う時はね安いからって言ってこういうこの手のを買ってしまうと、後ですんごいお金かかるってことにやっぱりなりますからね。ね。動けばいいっていう方も結構いらっしゃるんですよ。あとでも動きゃいいんでって。難しいです。その動けばいいっていう、その、どれぐらいのことを言ってるのかっていうね。はい。そのあたりも、エンジンだけエンジンは調子よければもう OK っていうようなね、ことなんだと思いますけどね。うん、そのあたりでね、ちょっといろいろとわからんですよ。そう、原付とかね。
今日もね、あの原付きの自転車でね、ウーバーをやられてるらしいんですけど、ちょっと辛いって、ね、うん、なんかね、まあ、距離とかまあいろいろあるんだけど、やっぱり回数やらないとダメだね、回数。そうするとどうしても自転車だと、まあ、自転車でしか行けないような場所もありますから、ね、で自転車だったら走れるような場所もあるじゃないですか。まあ、そういうのもあるんですけど、やっぱり、ね、バイクとかでパーって行ってすぐ配達してすぐ戻ってくるっていうんですよ。また次のやつやるっていう、やっぱりそういうのがあるみたい で、うん、でやっぱり ある程度距離行くともう辛いっていうんでね、うん、ただほらないんですよ、原付ないんですよねっつってそうないんですよっつって、でまあいつもね、私が一応ご紹介というとあれなんですけど、別に面識もあるわけじゃないしあれなんですけど、羽のね翼のお店があるんで、そう、あそこのあるなんとか店には、あ、多分あるんじゃないかと思いますよって言って、うん、だから何人も行ってるんじゃないですかね、うん、新車とか探してる、新車でもいいですっていう方もいらっしゃいましたから、あ、じゃ あ多分通ると中に置いてありますから多分あるんじゃないかと思いますよっつって紹介で結構、はい、そう、私は無理してね、うちでっていうあれもないので、はい、レッツ、そう、知り合いのバイク屋さんにレッツありましたけど、なかなか売れないね、レッツはって言ってましたけど、まあやっぱり欲を言えばレッツよりもね、タクトジョグの方が、水冷エンジンのね、新しい設計も新しいから、そっちの方がいいんじゃないかっていうね、うん、そういう思いもありますし、うん、ただやっぱりうちはね、そう、原付は、うん、で実は他にも頼まれて、原付頼まれてるんですよ、はい、ただなかなかね、予算的なものと、うん、いろんなものを兼ね合わせるね、そういうのを見ると難しいですよね、そう、うん、でカーボンカミしないやつ、ね、カーボンカミしないやつってなると難しいでしょう、インジェクションはやめといた方がいいとなっちゃうから、そうなるとキャブ車もしくはツーストってすごい古くなっちゃう、逆にそっちで問題が起きる、うん、っていうことでね、で予算的にはやっぱり数万円でしょそうですよね、それはそうですよね、うん、厳しいですよね、本当厳しいんですよ、うん、まあ一応ね、うん、スーパーモレとかがあればいいんですけどね、スーパーモレはなかなか、そう、スーパーモレでいいっておっしゃってるんですけど、うちに1台ずっとね置いてあるんですけど、ただこれ直さなきゃいけないから結構いろんなとこね、でタイヤも前後ツルツルだし、うん、でエンジンがアイドリングで止まっちゃうのかな、うん、でまあその辺はね直すばと思いますが、まあ、急いでるっていうことなんでね、うん、うちとしてもね、うん、じゃあスーパーモレ直すか、明日水曜日だから、でも手買ってかな、厳しいですかね、数万円でしょっていうことは、どんなに安くても評価の入ってる車両でね、ある程度の評価点数がある車両だと、古いやつね、ツーストとかでもやっぱりいいとこ1万数千円から3万ぐらいしますよ、それがトゥデイとかになると結構しますよね、下手すりゃもう5万6万当たり前じゃ、もう全部絶対ダメなのね、絶対ダメなんですよ、でしかもじゃあそれで乗れるのかね、直さずに乗れるのか、そのまま持ってきて、はい、じゃあ私できますっていうわけにいかないでしょ、まあそんなのまずもっと高いそんな車両があったらね、もっとやっぱ新しい車両ですからね、うん、難しいですよね、うん、それでほら例えば1万いくらですか、1万5千円ぐらいです、1万5千円で半端だな、1万6千円とかで落札したとでしょ、だから1万6千円で買えた、1万6千円じゃも買えないんですよね、そうで手数料、1万うちだと5000円なんぼですか ね、その手数料プラスそれだけでもう2万円超えちゃうじゃん、それプラス消費税だから2万4、5000円になっちゃうじゃないですか、そこまでいかないから、ね、まあまあまあ多めに見といた方がいいからね、で取りに行くでしょ、ね、あと下見するでしょ、ね、そうすると通常だからこれ例えば自分行かないでトラック運んでもらおうとしたら、それだけでうちまでねオークション会場から運んでもらうだけで多分1万円ぐらいは普通にかかると思うんですよ、近いよね、自分で取りに来てくださいって言われますよね、で結局そうなると、まあ、オークション会社によっては安いところもありますけどね、うん、
もうそういうやり方にやってるっていうあれでね、まあ、1万円仮に行かなかったけど、でも普通にあのバスさんで頼んだら8000円とかはかかるんじゃないかな。まあそれはそうですよね、トラックに積んで持ってくるわけだから、でそれが、いやそれをだから自分取りに行くってことは、それを自分のちゃんと利益にしなきゃいけないってことなんですよ。そうだってトラック動かしてるんだからね、トラックの維持費もかかる、ガソリン代もかかる、でそういうのを全部こうやっていくと、とてもじゃないけどあのオークションで原付買って店で売るっていうのは難しいんじゃないですか。そう思います、はい、やってるお店いっぱいあるじゃん。だからそういうお店はあすごいんですよ。そうなんですよ。うちみたいなやつでちょっとたまにやろうかっていうのは無理なんですよ。それを常にやってるとかね。だから加州部品ももういわゆるちゃんと用意してある。そうだ、新規でタイヤ新品なの取らないで、山のあるやつ中古のやつを使うとかね、そういういろんなものをね、なるべく中古車だから中古を使って仕上げて販売するとかね。で外装も、ああちょっとこれ割れちゃってるねっつって、中古で、ああこちょうどあるわ、じゃあそれ入れ替えてしようかとかね、まあ、いろんなありますけど、ね、そう、それは利益はわずかばっかりでしょね。そこなんですよ、一番の問題はそこなんですよ、薄利っていうこと。じゃあ原付じゃね、毎日毎日10台20台売れるのかっつったら売れないんでそれはそうです、売れないんですよ。だそこなんですよ、別に私はそれをね、あの自分はやらないっていうだけの話なんですよ。そう、他のお店はもちろん やるお店もいっぱいありますよ。だそれはそれでね、そのお店のほらその人のやり方次第だから、自分がやりたいと思ってやられてるわけだから、それを否定するつもりは断然ないし、それいいと思うんですよ。だから1杯200円のかけそばを売ってるお店もあればね、一杯2000円ぐらいのそばを売ってるところもあるわけですよ。どっちがいいとか悪いとかじゃなくて、ね、そういうことなんですよ、はい、ね、そう、まあ、カーボン紙さえなければね、本当にどうしようもないですよね。結局何なんですかね、カーボン紙ってね、そんなん起きちゃってどうすることもできない、ずっとそれをね、そういうもんだっていうふうになっちゃってるのは問題ですよね。エンジン止まってすぐかかるならいいんだけど、かかんないからね、本当にあれは困っちゃいますよね。仕事とか使ったらね、いきなりエンジン止まっちゃってかかんないんじゃね、そう、止まんないやつって言われてるんですけどいやもうツーストとかですかねつって、キムコのあるんですけどツースト、はい、50cc のね、そう、ただね高い、そう、距離走ってない、1000キロずつしかしてない、エンジンすごい静かですよもうああいうのなかなか出てこないですよ、ツーストで新車に近いような状態のやつ、距離走ってなくてね、だから高いですよねそれもう結局ね、買ってくるときも高いしね、本当にもうなんかやっぱり無理ですよね、そうですよ。よし、まあどっちにしても無理だから、なんか考えなきゃいけないですよね、さあフロントフェンダー戻そうかな。フロントフェンダーは戻しても大丈夫ですね。ホイールはつけるからね。もうね、オイルシールとかも全然もうダメだし、もうスカスカだしね。そういうのも本当に全部変えてねっていうことになるんでしょうけど、それをやりだすともう結局車体入れ替えた方がいいですねみたいな話にもなってくるんですよ。そう、最終的にね。ただいやその金額的にね、安くは買えないからっていう、結局まあ堂々巡りですね。ダメです。じゃあなんとか直しましょうですね。予算内でということだと、やっぱり直すのが一番いいかもしれませんねってことになるわけです。で直してます、はい、でも触れば触るほどいろんなところがここもダメだ、あそこもダメだっていうのが出てくるんです、はい、本当にこれはやばい ね、はい、ねどうしてこういうことになってしまうんだろうか、ね、これをこれだね、これフェンダーグラス止めるのね、難しいですね、このマジェスティがね、ホイールを、でもホイール外したらできないしな、左手より右手の方がやりやすいかな、
ビッグスクーターって安いですけど、あの中古とか整備とかすごい安く買えるんですけど、結局ね安いなりなんですよ。なんかいろんなことがね、こんな普通に販売しようっていうことを考えたら、もしね、うん、大変なことになると思います。お金かかって、はい、そう、特に綺麗にね、いい状態でメンテナンスして乗ってる人ってあんまりいないで、ビッグスクーターの場合は。なぜか知らないけど、うん、どちらかというと乗りっぱなし、うん、で、まあ、たまにオイル交換はさすがにねするけどみたいなね、うん、これ不思議なんですよ。なんでかそういう感じなんですよね。もちろんそうじゃない方もいらっしゃるでしょうし、うん、またそうじゃない方はのはね、うん、これちょっとあれだな、閉めちゃダメ、全部止めてから、止めてから閉めなきゃ、余裕がない。よし、ふう、今日エアコンつけてないんですけど、ちょっとやっぱムシムシしますね。あ、熱い。もうね、電気代も半端じゃないですよ、エアコンつけてるから。しかもあの本当にあの暑い時はずっともうちっちゃいエアコン、こんな広いとこね、ちっちゃいエアコン1個だからずっと回りっぱなしでね、やばい、うん、電気代も、隣じゃ考えられない。まあ隣もエアコン使ってたら、つけてあったらもしかしたらそういう感じなのかもしれないですけどね。オイルシールがもう全然ダメだからメリットもあります回転が軽いオイルシールちゃんとこう閉まってるとね、やっぱり抵抗になりますから、全然抵抗ないからすんごいスムーズに回り続けますよね。うん、いいバランスだ。これでもバランス取れんじゃない。今ずれたでしょ少し。さすがにそれは無理か、閉めたら、ね、はい、うん、よし、したらホースはちょっとあれだね、ホースのところにこれやって、だってホースだって本当は変えないと危ないですよね、ブレーキホース。どうなんですか、はい、これまだ16年だからあれだけどね、本来だったらね、やっぱり変えるべきものなのではないだろうか、ね、これどっちも見つかる、こうか、こうか、うん、こういう方がいいですよ、下とその方がいい、さっきこうだった、結構ピチピチだなぁ、こんなピチピチでいい、
いしょ。でね、ここら辺のネジが1個ある。だんだん完成に近づいてますけど、あとテールライトか、テールライト片方切れてる、確か片方切れてましたね。部品変えるか、この辺変えた方がいいね。本当はマスターシリンダーもね、なんかどうなってるか恐ろしいですけど、錆びちゃってるから変えましょうね。まだまだ多分ね乗られると思うの でこれはちょっと綺麗にしてね、はい、すごいな、よし、そんな感じで、マジェスティ早くね、もうどれが1ヶ月ぐらいもっと経ってますかね。エンジンだけっていうね、やっぱりそういうわけにいかないですもんね。まああのちょっと修理代がねちょっとまああるんで、でその中で、できることっていうことでね、でも結局ね予算いっぱい全部使ってしょうがないですこれね、これはしょうがないですよ、だって直せないんだもん、そんなもう少額で。でもエンジンの部品材が安いからね、エンジンね、よし、そしたら次、あそう、部品注文してね、今日はもうまだ早いですかね。